はい、じゃあ続きやっていきたいと思います。どうも、カルタです。はじめまして。もう口が回んない。これ確か全部できて、死んだんですよね。骸骨のところで。どこ押してんだろうわかんない。女性の、ここ見ましたね。ちゃちゃとやっていきたいと思います。はい、開かない。ステンドグラス。ステンドグラス。ステンドグラス。ドーン。パチクリかわいいな。でここ行くんですけど、よくわかんないんですよね。すっごい声裏返った。びっくりした。わかんない。とりあえずここら辺は何もないってことが分かったんで、ガッチおっわーわーってこんな感じかな。うわびっくりした。びっくりした。かな。うーんとあそこが開かないから、もう普通に暖炉の中に逃げてみましょうか。せいんおお、本当に怖いっすねここ。火止めちゃいけないのかな。うわー怖いなここ。肋骨。肋骨ね。月に力。はい、持っていきます。これ2回目なのにね、びっくりするってちょっとおかしな話ですよね。これまあちゃちゃっとやっていきたいと思います。ここは前回やったんで。見てますね。そうだそうだ、完全に思い出してきたぞ。まあ昨日やったことなんですよね。でここで刺さってた場所が肋骨。うわーもうやだ。でいきます。これでいいのか。えおーい来た。よかったー。これ豚でいいの。これはありがとう。よっと。でも言いたいことが、豚はないや。豚の指輪はないや。え何。うわあまた登んのやだな。怖いな。あ助けてくれた。あれ優しい子だったんだ、知らなかった。あれあの子いい子なんだ。へえ。
れなんでこんなに。え、なんか普通に色が同じやつをちょっと並べてみたんですけどよかったのかなこれ。置いた置いた。あー、こっち見た。猫ちゃん。黒猫ちゃんを見てると安心するね。ここ最上階みたいだよって言ってなかった？ちょっと猫ちゃんでちょっとあんまり見てなかったんですけど、最上階っぽいっすね。紅茶の瓶やお菓子の缶が並べられている。あの子さえいなきゃ私たちがここらで一番美しいのに。なんかいますよね。そういう女子トーク的な。いや、触ると絶対ダメでしょ。びっくり。あの子が遊びに来た。金色の髪を三つ編みにした可愛い女の子。たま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 っすよね。あれ止まった。おおー、机の下を覗く。てん。ちょっと待って、拾っちゃった。ちょっと待って、拾っちゃった。ふかふかのベッド。普通寝ませんよね。誰が誰が寝てるかわかんないんですよ。もしかしたらキモいデブのおっさんかもしれません。そんなことはないな。饒舌な花たちという本がある。彼女たちは美しく、そしておしゃべりである。彼女たちの特徴をここに記す。白い花はこの庭の中で一番美しい。雨に当たると不思議なことに花びらが光る。赤い草は物知りである。しかし彼女たちは常に嘘をつくので、会話の際には注意が必要。黄色い花は可愛らしいが正確に難がある。この花から取れる粉は人を殺しも生かしもする高級な薬になる。へえ。いけない。なんかちょっと黙っちゃったけど、あれですね。薬を。はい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 。薬ですね。赤い草。え教えてくれないの？赤い草は物知りなんじゃないの？え物知りなのに何も教えてくれない。ひどい。とりあえず一応探索はして、この花がめちゃくちゃ可愛いんですね。めちゃくちゃ可愛い。緑や鳥が食べる。へえ。何か用かね？うなずく。わしはお前さんなどに用はない。静かにしとくれ。なんかごめんなさい。はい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 。大体分かってきましたね。うそん。どうしよう。なんか書いてある。花を
殺せばお前も死ぬ。殺しませんよ。いや、これは多分殺さない方がいい。なんか、なんかありそうっすね。おそらくっていうか、花を光らせて、上、上方、後方、薬、あんた、薬持ってないか？持ってない。唾吐かれた。うわ、ひって。最低だな、こいつ。花の殺し方を聞きに来たの？聞きたい。3つの方法の中には1つも正しい殺し方はない。ってことは3つの方法の中に1つだけ正しいことがあるんだよね。だから花を殺すのはやめなさい。だから花を殺しなさい。引きちぎる方法と引き抜く方法のうち少なくとも1つは正しい殺し方。引き抜く方法も手折る方法もどちらも正しい殺し方。でも正しくないってことか。引き抜く方法と手折る方法が正しくない。ってことは引きちぎる方法が正しいってことか。ちぎってみよう。かわいそう。あ、死にましたね。あれ、おかしいな。そんなはずはないのにな。まあ、花を殺せばお前も死ぬって言われてるから、まあそうだね。どうしようかな。だから、白い花はこの庭の中で一番美しい。雨に当たると不思議なことに光る。赤い花は物知りである。しかし彼女たちは常に嘘をつくので、会話の際には注意が必要。黄色い花は可愛らしいが正確に難がある。この花から取れる粉は人を殺しも生かしもする高級な薬になる。なるほどなるほど。だから聞きたい。3つの方法の中には1つも正しい殺し方はない。1つ正しい殺し方がある。だから花を殺すのはやめなさい。殺せってことか。引きちぎる方法と引き抜く方法のうち少なくとも1つは正しい殺し方。1つは正しくない殺し方。引き抜く方法と手折る方法もあれこんなんあったっけ？拾いたくない。死ぬんじゃね？これやばいんじゃね？大丈夫？大丈夫っぽいね。なんだろうな。だから引きちぎる方法と引き抜く方法と手折る方法があって、引きちぎる方法と手折る方法、わかんねえや。ごきげんよう。引きちぎる方法と引き抜く方法のうち少なくとも一つは正しい殺し方。
でも引きちぎるのかわいそうだな。とりあえず水が欲しいね。そうだな、お前さん、時を刻むもんには触っちゃいかんよ。時を刻むもんには触っちゃいかん。時を刻む。時を刻むもんには触っちゃいけない。時を刻むもんには触っちゃいけない。時を刻むもんには触っちゃいだから花を殺せばお前も死ぬ。あ、これ触っちゃいけないんだ。だから詰まった。触ってみよう。死んだね、やっぱり。死にましたね、やっぱり。だから、どうなんだろうな。ここクリアしたら終わりたいと思います。すいません、全然進まないっすよね。ただ、これは、難しいな。殺しちゃいけない。でも、殺さなきゃ。バシュ。殺さなきゃ薬はくれない。でも殺しちゃいけない。えテオールで合ってたんだ。なんでだなんでだろう。あ、こいつだった。はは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 。約束のものね、差し上げてよ。やったー。もらった。ごめんね、なんか。一応もらいましたけど、どうしたらいいんだろうな。こいつに薬あげりゃいいのかな。持ってる。ちょっとあげよう。おい、それをよこせ。粉をあげる。なんてこった。あれがねえや。あれがねえと。あれがねえと吸えねえじゃねえか。あれがないと吸えないって。闇に隠した。あれがないと吸えない。吸えるもの。あれってなんだろう。水は頭蓋骨が封印している。
あ、これ頭蓋骨襲ってくるじゃん、絶対。絶対頭蓋骨を引かない。頭蓋骨が襲ってくるじゃん、絶対これもうやだ。古びた壺がある。手を入れる。頭蓋骨が入っていた。古びた何も入っていない。これで頭蓋骨3個。何がないと吸えないんだろう。別にこれといって、ちょっと長くなっちゃいましたけど、もうちょっとやってみたいと思います。これでよかったのかな。またひそひそしゃべりになっちゃったんだ。なんだろう。あれがないと吸えないじゃないか。吸う。吸うといえば、あれ開いてる。やばい気がした。なるほどなるほど。なんだろう。吸うもの。ね、吸うものちょうだい、吸うもの。ね、なんか吸うものちょうだいよ。ねえ、吸うものちょうだいよ。ここは水がないとダメ。ストロー。猫。これじゃダメなんかな。鼻の残骸。ダメっぽい。なんか喋ってよ吸うものが欲しい。1、2。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。あったぞ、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 あったぞ。やばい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 。もうちょいゆっくり読みたい。もうちょいゆっくり読みたいぞ。いけ。い真ん中に正面右左、正面右左。正面右左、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 正面右左。待って、待って、死ぬ死ぬ死ぬ。正面右左だよ、正面右左。正面右左。正面右左。オッケー。この、これ、じゃあもうこれできたん、できちゃったんじゃね。正面右左。え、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 左だからこれが正面右左だから、これが右だ。で、これが正面。これ合ってんじゃね。合ってんじゃね。と、左だから、右。これが左だ。どうよ。レバー引こう。あれあれ違うのか。なんでだ。違うっぽいな。正面右左。わかんない。正面右左。正面右左。
1から始まるんじゃないの？だから、正面右左、これが正面、ダメだ、これしか思い浮かばないや。違うんだ。なんだろう。全然わかんねえや。じゃあ、これが左。正面右左、正面右左。なんでお前右向いとんだ？正面右左を正面右左正面、これ左だ。どうだ？これか来たんじゃ。でもそしたらおかしくなるのか。わかんない。とりあえず今日はここまでにしたいと思います。今回はここまでにしたいと思います。では続きは次の機会ということで、正面右、わかんないや。次考えたいと思います。ご視聴ありがとうございました。